見つけた時、まあ銀色の、あ、変わった魚がいるなと思ったら、あ、これ鯉かって思って、そして、あ、鯉にしても鯉だけども、あれ顔がちょっと、うん、なんか前方寺にいるような人面魚みたいな顔だと思って、まさかこんなところにね、こんな席に人面魚なんかいると思わなかったから最初ね、うん、ただの普通の、銀色の鯉かなってよくよく見たら、人間の顔みたい、まあ前方寺さんの人面魚の顔に似てたんで、うわこれすごいと思って。